ピアノ講師のゆうきです。ショパンコンクール3次予選、最終日のモーニングセッションに登場した小林あゆみさん。先ほど、マズルカとプレリード全曲の演奏を終えました。いや、ものすごい素晴らしかったですね。聴衆の反応を皆さんも見たと思うんですが、拍手がものすごく長くて、まあ二次予選に引き続きですけれども、もう地元の聴衆の心も掴んでいますよね。で、今回小林あゆみさんは、6年前、ショパンコンクールファイナルまで進んだ時と、全部このプログラムを総入れ替えしてきたんですよね。なので、6年前はソナタ2番だったんですけれど、今回は24のプレリュード、ということで。で、現段階で6年前と同じ曲って木枯らしくらいなんですよね。他はもう総入れ替えしていると思います。まあ前回ファイナルの時は、ピアノ協奏曲1番を弾いたんですが、まあ今回、ファイナル行くと思いますが、まあファイナル1番なのか2番なのか、とても気になります。はい。そして、まあこのマズルカも素晴らしかったですけど、24の前奏曲は、本当にすべてが、これは24全長、すべて網羅されている曲集で、まあショパンが作った、当時革新的な曲集でもあります。そして、やはり今回も小林亜美さん、曲の途中にこの、ネックレスを、触っていましたね。で、ちょっと先にマズルカだけ、私の感想を言いたいと思います。ちょっと、プレリュードが膨大なので、この後、しっかりとまとめたいと思うんですけれど、4つのマズルカはオーパス30を弾きました。オーパス30の1は、本当に影のある世界を、作っていく、もう落ち着いた入りでしたね。で、この小林さんの、メロディーの歌い方っていうのが本当に、こう、泣いているような、感じですよね。もう暗闇で彷徨っているような、そういった30の1番でした。そして30の2番ですね。で、このものすごい音圧がガツンと聞きますよね。もうこのはっきりとした音色の差ですよね。もうコントラストが小林亜美さんものすごいですよね。この30の2番、哀愁があって情緒あふれる、そういった香りが湧き立つような、そして全てを巻き込んでいくような壮大な雰囲気があるマズルカでしたね。そして小林亜美さんの意志の強いこのフォルティッシモっていうのが、素晴らしくて、この曲でもその意志の強いフォルティッシモで終わりました。30の3番、マズルカ30の3番ですね。この音の強さっていうのが本当にすごくて、そして、激しいところと柔らかいところの差ですよね。このコントラストが小林亜美さんの真骨頂、と言ってもいいと思いますね。この曲では後半、この歌い込みが、やはり小林さんは抜きに出ている、そういった表現です。とても深刻で、重みがこうしっかりとかかってくる、マズルカの30の3でした。そしてマズルカの30の4ですね。まあこれは本当に、死者に祈りを捧げるような、ちょっと悲しみの深い、といった音色で、そしてやはり意志の強いフォルテですね。で、このメロディーはすごくこの曲では自由に飛び回りました。本当に解釈に解釈を重ねた演奏で、もう本当に聞き入りますよね。まあ、マズルカ、全体的に影のある深刻な感じでしたよね。すごく悲哀というか痛みさえ感じるようなメロディーの、歌い方、でした。この悲痛さの表現力っていうのが素晴らしいと思いました。そしてプレリュード、24曲すべてなんですけれど、まあこれはですね、まあ初めて聞く方はなかなかこれ聞くのも難しいと思うので、ちょっとそれぞれの曲の性格を一覧で作りましたので、こちらですね。そして曲数が多いので、まあ、簡潔に私の感想を言っていきたいと思います。で、このプレリュードの前、やはり一度こう目をつむって瞑想して、まあ、空気を感じて、そして、まあ、ネックレスを触り、それで、この第1番アジタートに入ってきました。このアジタートで本当にこの華やかに、世界が広がっていく、大変ぬくもりのある音色で、意志の強さも感じました。そして第2番ですね。異端調のレントです。左手はこういったこの謎めいた和音ですよね。これは本当にこの死者の行進のような深みがすごいですね。本当にシリアスで息を呑む雰囲気でした。で、一瞬情緒明るくなるんですが、まあ、すぐに絶望になり、本当に深刻な表現力、素晴らしいです。そして、第3番、ビバーチェでは、一点喜びに溢れます。本当になんて柔らかい左手のこの流れるような伴奏なんだろうと思いました。そして右手もすごく躍動感があり爽やかでした。本当に光が差すようで、なんていうかこう大自然の様子が見えるようでしたね。鮮やかで本当に軽やかな最後のユニゾンでした。そして第4番ラルゴです。これはですね、暗くて美しい世界。しかし、こう生命の息遣いを感じるような、まあ、大自然の夜っていうのを、私は想像しました。なんだかですね、私この曲で涙が出てきました。第5番、アルグロモルトですね。やはりこれも、この生命が躍動している感じ、まあ、ものすごかったです。まあ、最後は本当に鮮やかにこの曲は締めました。第6番、レントアッサイです。まあ、これは右手が和音のこういう伴奏形になって、左がものすごく、歌い込むんですが、それが深く深く、歌い込みますが、だんだんとこの、力を失っていく、絶望に向かっていくような、そういった表現でした。
そして第7番ですね。はい。こちらは一点柔らかくなります。まあ、CM で、おなじみの曲なんですけれど、まあ、本当にですね、この曲をノスタルジックで、まあ、儚くて美しく表現していました。素晴らしく、ソフトな和音の処理でしたね。そして第8番、モルトアジタートです。まあ、これは両手で広い音域でものすごい細かく動くんですが、もうテクニック素晴らしいですね。そして、まあ、なんていうか自然の厳しさみたいなものを、感じました。そして、もう疾走感ですよね。鬱蒼した森を激しく風が吹いて、その森のざわめきが、聞こえるような、まあ、そういった演奏でした。もうこの和音からも、この世の厳しさみたいなものも、伝わってきます。そして第9番、ラルゴです。これはですね、光が見える栄光を称えるような演奏でした。もうなんていうか、このあたりで私はもう映画を見てるような感覚になりました。本当にこの和音を重厚にこうがっしりと響かせてくれました。で、この9番では、このバスの音がもう鐘のようにゴーンと鳴るのが、印象的です。まあ、この9番も素晴らしかったですね。そして10番、アレグロモルトです。これは加工する右手同期と、あとマズルカのリズム、この対比の曲ですね。この、キラキラしている右手と、あのリズムの、この対比、コントラストっていうのがやはり、素晴らしいと思いました。そして第11番、ビバーチェですね。こちらはすごく軽快で、柔らかい曲、ですね。ものすごく滑らかで、こちらも素晴らしかったですね。そして第12番、プレストです。これは半音階的に、上昇するのが印象的な曲なんですが、ものすごい、劇場的な曲です。すごく深刻なんですけれども、まあ、なんていうか、もうちょっとかっこいいと思いましたね。もう素晴らしいと。決めるところをしっかりと、和音決めて、それでいて軽やかですね。ここでこの11番で、最後決まった後、少し間を取ります。一度ネックレスを触って、後半戦、13番に向かいます。はい。13番はですね、まあ、ノクターン的な曲ですね。レンドです。柔らかくて温かい、そして懐かしい、まあ、叙情的な曲ですけれど、本当にすべての音に感情がこもっていて、素晴らしい、やはり表現力の幅広さですよね。この24曲すべて違う性格を持ったものを、これだけ見事に仕上げてくるっていうのは、本当に小林亜美さんの、精神の強さですよね。そしてこの13番の後半のメロディー、すごく輝かしくもあって、ですがどこか切ない、素晴らしい表現でしたね。やはり小林亜美さんのこのフレーズ感っていうのはすごく息が長くて、もうすごいなと思いましたね。そして第14番、アレグロです。これはですね、ソナタ2番、葬送行進曲の最後のあの無調の音楽のような曲ですよね。まあ、これには本当に感情がこもってましたね。で、こう立ち上がりながら弾いていました。音は鋼のように響いていましたね。まあ、この曲の最後は、こうシーンと、静寂に包まれていたのが印象的です。はい。で、15番のソフテヌート。これは雨だれで有名な曲です。もうこの曲が本当に素晴らしかったです。柔らかくて、切ないメロディー。明るいけれど、なんて悲しい、そういった表現です。本当に感動しまして、涙が出てきました。本当にノスタルジックで、昔を思い出すような、そういった情景が浮かんできました。で、中間部ですよね。本当に絶望しているような、この中間部なんですけれど、まあ、この動音が、響きますけれど、和音の、他の和音の変化によって、その動音の意味が、まあ、変わっていくことがすごくよくわかる、そういった演奏でした。この中間部の盛り上がりでは本当に気持ちが、こもっていて素晴らしかったですね。もう、感動しました。まあ、このあらゆる感情をおそらくショパンはピアノで表現していると思うんですけれど、それをまさに、全て表現しきっているのが小林亜美さんだと思いました。この雨だれの最後、右手だけになるところがあると思うんですけど、そこの最高音をしっかりとこう、ホールに響かせたのが印象的でした。そして第16番のプレストコンフォーコですね。これはこのプレリュードの中で、まあ、24番、最終曲も難しいですけれど、まあ、高速で、最難曲と言われています。ものすごく劇場的で、ドラマティック、そして、もう左手のもう、爆音ですよね。左手の爆音と、右手の速いパッセージの、このものすごいピアニスティックな、この曲をものすごい、磨き上げて、そして舞台で披露している、まさに聴いている人を魅了する演奏でしたね。そしてこの曲ものすごいバシッと、もちろん決まって、圧巻でしたね。まあ、この後、少し、ほんの少し間を取ります。またネックレスを触りましたね。そして、17番ですね。これはまた一点柔らかくてぬくもりを感じる、そういった曲ですが、本当にこの和音の変化っていうのがよく感じられて美しかったです。右手は本当に感動的に歌い上げていて、もう和声が本当に美しくて、この、この世界にどんどん引
き込まれていきました。まあ、印象的なのは後半の右手のこの最高音ですかね。もうなんて意志が強い、そういった音色なんだろうと思いました。まあ、すべてが美しくて、まあ、隙がない演奏だなとも思いましたね。左手のバスはすごくよく、響いていました。こちらも印象的な響きでしたね。そして18番ですね。こちらもドラマティックで、両手でユニゾンで動く、曲なんですけれど、まあこれは素晴らしかったですね。この曲すごいかっこいいんですけれど、素晴らしかったです。やはりこのコントラストの、素晴らしさ、コントラストの激しさ、それからこの、トリルですかね。それが、ものすごい、迫ってきて、で和音はものすごくこの、まあ、心臓まで届くような、そういった迫力というか、まあ、気迫もありましたし、素晴らしかったですね。そして19番ですね。ビバーチェ。こちらは鳥の羽ばたきと、これはコルトーが言ったと、そういう風に表現したと言われてるんですけれど、まあ一点爽やかな曲ですね。本当にこの慈愛のメロディーっていうのがよく浮き出ていて、生命が新しく息吹くようでした。こちらも素晴らしかったです。そして20番ラルゴですね。でこれはもうかなり、絶望的な、そういった印象も感じる曲なんですが、まあこの和声で動いていく、ポリフォニックで、コラール的に動いていく、曲です。本当にこの絶望っていうのを表現しているのかなと思いました。心にこう突き刺さるような、そういった演奏でした。そして、この曲の最後、小林亜美さんがこう天を見上げたのが印象的でした。そして21番カンタービレですね。これはですね、本当に救いの曲ですね。左手の和音というのが本当に味わい深くてソフトタッチですごく綺麗でした。この曲の右手のメロディーがですね、これまでで最も澄んだ音色、まあ、透明な澄んだ音色で本当に救われるような気持ちになりました。この曲の時、小林亜美さんの表情もとても柔らかくなっていたのが印象的です。そして22番モルトアジタートですね。左手のこのオクターブで、まあ、暗い情熱を表しているような曲なんですけれど、この左手が本当にこう迫ってくる素晴らしい表現でした。そして蝶々で明るくなるところ、この部分、この曲のこの蝶々で明るくなる部分、私このプレリュードで、まあ、最も好きと言ってもいいところですね。素晴らしく好きなんですけれど、まあ、ここの表現ももちろん素晴らしかったです。あまりに素晴らしい表現力にもうものすごい私は涙しました。そして23番のモデラートです。こちらは一点軽やかな旋律なんですけれども、まあ、この曲では本当に左手のトリルが美しかったですね。本当にきらめきを感じて、まあなんていうか、もう生命ですとか、まあ大地ですとか、まあ自然を称えているような演奏だと思いました。そして24番、最終曲、アレグロ、アパッショナートです。まあこれがものすごく、この曲集の締めにふさわしい、素晴らしいドラマティックな曲なんですけれども、この、まあ、劇場的な、まあ、超名曲をものすごく完璧に、すべて完璧に決めていくんですよね。ものすごい意志の強さを感じましたね。すごくこう前を向いている演奏でした。素晴らしかったです。本当に音が心に突き刺さる演奏でした。もう本当に名演だと思いました。まあ、心を揺さぶられましたね。最後の D の音をこの右手でダーンとこの、打ち鳴らす、そのラスト、素晴らしかったです。いやもう本当に、泣きました。そして、この24曲、素晴らしい演奏を見せた小林亜美さんに、ブラボー、そして大拍手です。この拍手が本当に鳴り止まなくて、すごい、聴衆も小林亜美さんのファイナリストを、まあ、願っているかのようでしたね。いや素晴らしかったです。はい、ということで、今回は、まあ、プレリュードの24曲の、それぞれの性格も含めてちょっと、感想をお伝えしました。明日の早朝にはもうこの3次予選の結果っていうのが分かってると思います。そちらまたしっかりとお伝えできたらなと思います。はい、ということで今回は以上となります。小林亜美さん素晴らしい名演でした。はい、ということでご視聴いただきありがとうございました。